今日はですね、定期的に作りますチャーハン、今日はちょっといつもと違って焼肉のタレ、を使って味付けしたチャーハンにしたいなというふうに思います。材料ですけども、長ネギ2分の1、ソーセージ、卵2個とニンニク、味付けに、アウトドアスパイスですね、バカびたしと、醤油、それから、塩で味を整えて作っていきたいというふうに思います。